自由をその手に勝利を約束しよう。覚悟決めて年燃やせスーパードラゴンボールヒーロー。時の狭間で静寂が宇宙を滅ぼす歪みを生み出す。無臭だらけの制約が変える世界ものとも描いた夢に近づいてるかい。君が決めたその限界をぶち壊せ自由をその手に勝利を約束しよう。心の叫び解き放って逃げるな負けるな君自身に覚悟決めて年燃やせスーパードラゴンボールヒーロー。掴み取ろうぜ自由を。忍び寄る影、謎の男ドクター W。孫悟空とベジータ始めようか。分析開始。カカロット一体どうなってんだ。貴様くだらん攻撃しやがって。どこを攻撃してやがる。ベジータまったく気味の悪い野郎だ。おめえの狙いは一体なんだ。やりやがったな。あったまいきさ。うわスーパーサイヤ人4待っていたぞ。
めやがって。やりっくほー。はーねーはーねーかかったな。くそったれー分析完了。分析？こいつ俺たちの力をそろそろ飽きてきたね。さあ君の出番だ。ドギドギドギこれでいい。時々は手に入った。帰ろうドギドギ。ドギヒューの野郎って気が失せた。逃げ足の速い野郎たちだ。どうしよう、時々が連れ去られちゃった。時々を奪ってどうするつもりだ。奴らのデータはお前のものだ。じゃねんば。スーパードラゴンボールヒーローズ。謎の科学者ドクター W にゼノ戦士たちが立ち向かう。わざと攻撃を受けたドクター W の思惑とは。最大7人君だけのドリームチームを組んでドラゴンボールの世界へと飛び込む。新アビリティブロックバースト。敵の攻撃をブロック。そして強烈な一撃を決めよう。スーパードラゴンボールヒーローズビッグバンミッション2弾好評稼働中。地球に戻ろうとしてたのにオラたちまで地獄に来ちまった。なんだこのバカでかい木は。次回スーパードラゴンボールヒーローズ地獄大決戦新たなるジャレンバ。絶対見てくれよな。